ことします。ネオの産卵時期ね。な時期ねえよ。廊下が僕を呼んでいる。病気だよそれ。これ以上痛い目見たくなかったらヒロインぶらないことね。怖っ。私とスネオさんが入れ替わったのに紛れて何自分さらけ出してんだよ。ちょっとかわいい。バスできた。帰れ。定期メンテナンスから帰ってきたドラえもんがなんかおかしい。誤差。ドラえもん売れたかな。うんな。どちらのヒロインでゲームを進めますか。もちろんした。ドラえもんの中の何者かと目が合った。バケモンか。エンダー。いやー暇かよ。タケコプターじゃなくても飛べるって意味違うて。しずかちゃんはボイパー、スネオは当たり前体操で喧嘩を盛り上げる。いや止めろよ。もう一台当たれる。うん。殺す気か。動いたらこいつの命はないぞ。やめて、その子から離れて。ほふく前進部、ほふく前進部。どんな部活だよ。映画に出れないやつを見つけた。バカにしてやんな。どうしても映画に出来すぎ出すっつうんなら私降りるから。嫌われてる。ごめんなのび太。今回の映画は出来すぎが主役なんだ。なバカな。出来すぎくん、バイバイ。騙したんかい。映画に出れなかった出来すぎがブツブツ言いながら歩いている。それやめて。ずっとこの体勢で追いかけてくる。顔うざ。ゴールの自宅まであと一歩だったのに。ブラジルからやり直し。つら。はいこれ入浴剤、昨日使い終わっちゃったでしょ。なんで知ってんだよ。少しずつジャイアンになっていく自分に戸惑う静か。終わった。君が存在するせいで僕は太いと犬を間違えるんだよ。人のせいにすな。一の二なんてねえじゃねえか。バカ正直。今回の秘密道具はシャレにならない。死人出るて。あれがサイヤ人か。すげえ木だ。お前サイヤ人？しずかちゃんはなんでエヴァに乗ってるの？シンクロ率高。磁石近づけてみた。怖いって。まさか僕ちゃんがお漏らしするなんて。早くトイレ行け。昨日 J アラート鳴ったけど、ジャイアンの歌声よりは危機感なかったって本人に言ったんだ。そっちは G アラート。生でしちゃった。おめでとう。ドラえもん様、この通りです。タイムマシンを貸してください。過去を変えたい。11歳でパパになりたくないんだ。おいクズ。助けて。ほらお金で何とかしてみなさいよ。全員最後か。足払いじゃよ。払うな。叩いてかぶってじゃんけんポンで負けたのび太が動かなくなった。悪意しかねえじゃん。うん。もう23分もお風呂に入ってない。もう中毒。廊下が待ち遠しい。おめえもだよ。お前は俺のもの。目怖。2週間ぶりのお通じを見守る。そこですんな。眠れないの。黙って寝ろ。スネ夫、どこだスネ夫。もういじめないから出てこいよ。性格終わってんな。歌ってみたを投稿したが消された。そりゃそう。花火見てるのに親が喧嘩してる。めっちゃ迷惑。勉強してるのよ。優秀な二人目を産めないか。目の前で言うな。先生、私にも大人の授業してくださいな。何する気だよ。ドラえもん、僕に弟ができるかもね。先生とのかな。こんなところで何泣いてんだい。早く出て行きなさい。つら。あとはジャイアンの肉体をゲットするだけだ。悪だくみすな。に逃げろジャイコ。俺の精神と肉体が青だぬきに乗っ取られてしまう前に。ほんわかパパ。誰か止めろ。パンツに何か書いて。ジャイアンは敵を信じないで。だって伝え方の癖強。おはよう。ナイス。僕の風呂まで覗くな。手加減しろ。スネオ、よくもビンタしてくれたね。覚悟はできてるのかい。強がるな。お前の出番だ。スネ夫やってこい。マジ切れだったんかい。のび太様に逆らうとこうだ。やめろ。のび太様許してください。もう二度とあのような真似はしません。やり口ヤクザか。今日ののび太さんの恋なんでわかるんだよ。ほらちゃんと飲んだよ。えろ。ドラちゃん、こんな道具ありがとう。えろ。そうグッド。何してんだ。毎日毎日こんな役ばっかり。
もう嫌。喜んでる。おいのび太、助けてくれ。スネ夫が俺に惚れたとか終電なくなったとかわけのわからないことを言い出したんだ。どんまい。昨夜ジャイアンに何度も何度も。よかったね。お前は俺のもの。今夜は覚悟しろよ。カップル成立。お前の唇尖ってて硬いと思ったけど本当はすっごく柔らかいんだな。場所考えろ。この度は私どものタイムマシン事故によりのび太様をはじめお客様4名を4次元空間に置き去りにしたことをお詫び申し上げます。アニメ終わるてでんぐり返ししたら記憶失った。確信犯だろ。なぜかこいつらに嫌な思いをさせられた気がする。よし消すか。やめろこの人でなし。お前がな。体の友よ。交わったんかい。嫌だ、別れたくない。メンヘラかよ。新しいパパを紹介するわ。あなた入ってきて。おいママ。ドラえもん、この道具すごいよ。何してんだ。風邪ひいちゃうといけないから僕が温めてあげるね。笑顔で言うな。あの後から来てない。何したんだよ。うん、妖精だった。おめでとう。僕とじゃなく静香ちゃんとの子なんて許さない。過去を変えんな。よくも過去を変えてくれたわね。消えろ。ナイス制裁。のび太さんなら廊下で冷たくなってるわ。目怖。うむ、これはひどい熱だ。保健室の前の廊下に立ってなさい。悪魔か。のび君、手を離しなさい。これは君の答案ではない。奪おうとすな。生徒からお母さんと間違えて呼ばれたことがきっかけでびっくりするぐらい母性に目覚める。多様性。のびちゃんが0点ばっかりなのはあんたの責任でしょ。しばらくそこに立ってなさい。ママ強よ。ジャイアン今までありがとう。君には消えてもらうよ。悪だくみすな。ジャイアン死んじゃいやん。お前がやったんだろ。たけしさん生きていたのね。本当によかった。スネオ終わったな。スネオよくもやってくれたな。無事に帰れると思うなよ。無表情怖。スネオのやつ急に転校しやがって最後に顔くらい出すよな。しっかりやられてる。うるさい、これはもう僕のパンティーだ。しばかれんぞ。バカ野郎、静香ちゃんのパンツを持ってこいって言っただろう。なんでお前が履いてんだよ。全員アウト。のび太、静香は俺の女だ、だからそのパンツをよこせ。奪い合いすな。ドラえもん、パンツは返してもらうよ。どんだけ欲しいんだよ。出来すぎさんの方が大きいわ。のび太泣くって。カラオケの採点を初めて体験した結果。遅えよ。9番ってすごい。楽しんでる。出演料の交渉中。一人別人じゃねえか。静香ちゃん、さっきなんで僕のことを押したの。もう死んでね。ええ、行けたら行くわ。おお、行けたら行くぜ。はは、行けたら行くよ。それ行かないやつ。お前たちやっておしまい。あらほらさっさん。アニメちげえよ。高田さん、のび太さんの意識まだあるわよ。誰か止めろ。僕だけは味方だと思っただろう。なわけあるか。おいクズ、こんな世界もういらない、さよなら。なんかかわいそう。ごめんね、出来すぎ。この後映画なんだ。あ、女。今回は映画だから投稿しなくていいと言っただろう。台本も返しなさい。つら、僕の熱い思いを手紙にしたから映画の監督に渡してくれる。どうせ無理。映画だけじゃなくてアニメもクビだって。監督厳しい。この星を破壊することにするよ。君たちは僕を仲間外れにしすぎた。やめろ。はいチーズ。あれ、ドラちゃんピースなんてできたかしら。偽物じゃね。僕純正だよ。絶対違うやつ。これで何を知ろうとしたの、のび太くん。顔怖っ。トラちゃんが偽物っぽいから暴いてほしい。わかったわ、任せなさい。頼んだ。これトラちゃん。やりすぎ。出来すぎさんのデカすぎさんが出しすぎさん。何してんだ。のび太のくせに出来すぎさんより立派じゃない。喜んでる。のび太、のび太さん最高。おいビッチ、もっときつく縛ってくれって言ってるだろう。ド M かよ。ドラえもん出ちゃう。キモ。寝癖直してるから待って。お前生えてねえだろ。小腹が空いたので。お互いのほっぺをちぎって食べてる。食い合うな。のび太だからなんだ。のび太くん、
これを使えば気持ちよくなれるよ。見たらわかるやばいやつやん。ドラえもん、君のおかげで空を自由に飛べてるよ。はい、アウト。もう登校した時から廊下に立っていなさい。つら、のびのびの実を食べた。バカなこと言ってないで早く学校に戻って廊下に立ってなさい。いやマジじゃん。卒業しても私の家の廊下に立ってくれ。どんな頼みだよ。お願い抜いて。前髪が刺さって抜けないんだ。誰か助けてやれ。前髪が刺さって抜けない、誰か助けてくれ。お前尖ってねえだろ。どんなに事故っても助手席の人間だけに全てのダメージがいく車。スネオ死ぬって。みんな静かにしろ。これからスネオが命を懸けて面白いこと3連発で言うから心して聞け。終わった。東京しばかれんぞ。手加減したつもりなんだけどね。ナイス、中に出したよ。どんな顔だよ。いくら僕ができすぎだからって一回でできちゃうとは思えないな。おいクズ、街中を回ってやっとできすぎさんを撒いたわ。さあ行きましょう。のび太さん隣に降りて。なんで逃げるんだい。でも無駄だよ、どこまでもついていくからね。おまわりさん、ポケットがない時の扱いなんかかわいそう。ドラえもん、かっこいい長財布が欲しいよ。てってれてってって、チャブート。ポンコツじゃねえか。ドラえもんの価値は4次元ポケットだと気づいたんでね、悪く思わないでくれよ。そりゃそうなる。しずかちゃんちのお風呂にセコムがついた。がっかりすんな。しずかちゃん、もうさ、5000円でどう。諦めろ。声優交代が決まった。いやいい人生だった。お疲れ様でした。いつでもどら焼き食べに来いよ。うん、待ってるぜ。いずれはみんな僕の声を忘れて君の声が定着する。だから今は我慢するんだ。大丈夫、君の声は立派なドラえもんだよ。ドラえもん、あとは任せたよ。次の僕、面倒見よすぎやて。僕の力不足でドラえもんが連れ去られちゃった。泣いてる場合か。安心しろ、ドラえもんを助けに行ってくる。かっけえ。お前の敵は俺の敵だろ。いいやつ。悪いなのび太、この戦闘機は二人乗りなんだ。泣くなのび太、笑って俺を送ってくれ、心の友よ。お前ら、お風呂の時間はまだよ。フライングすな。もうギンギンじゃん、ベッドまで我慢してよね。まだフライング。あら、ビッグライトでも使ったのかしら。喜んでる。何入れる前に言ってんのよ。最後までフライング。そっちは違うわな。もうダメダメ。実は AV 誘われてて頑張ってみようかなって思ってるの。のび太泣くぞ。日本撮り8000万は美味しいけど。いやお前らかい。恋人が欲しいってお願いはしたけど道具で解決してよ。ポンコツ青だぬき、ついにネズミに核爆弾を使いやがった。お疲れ様でした。今思ったんだけどさ、お前飯いらなくね。それはそう。それでは聞いてください、 XJAPAN でくれない。さすがに無理、メガネを新調したのにちょっと前髪を切っただけの出来すぎに負けた。クセつんよ。こんにちは、負け組の皆さん。あ、女、少しだけ未来に戻るからのび太くんのお世話をお願いできないかい。そいつらはやべえて。すごいわ、環境さえ整えてあげればのび太さんって水槽で買えるのね。買えるか。3人用か。でも俺の親友の枠は4人用だから、ジャイアン、しずかちゃん、ドラえもん、そしてお前も入ってるぜのび太。ツンデレかよ。あ、のび太か、面白いゲーム入ったから遊ばない。え、3人用、それはテレビ収録の時だって。実はいいやつ。悪いなのび太、地獄はお前には贅沢すぎるよ。ドラえもん、またスネ夫が僕をのけものにしたんだ。だから道具を出してよ、この戦争を終わらせる道具をさ。お前ってやつは。のび太がスイッチを押すたび静かではいられない。嬉しそう。帰省前にドラえもんが本気出した。お前やるやん。ビデオは一般には出回らないって言ったじゃない、どういうことよ。犯人タヌキだろ。トラブル、うんうん、やっぱ殴るね。笑顔で言うな。のび太の言う通りにあやとりしてたらこうなった。のび太ナイス。じゃっちゃいこちゃんの縦笛を舐めれば本当に映画に出してもらえるんですね。やめとけ。次回の映画に関して事務所から連絡来た。ダメだったんかい。本気にしてバカみたい。言ってやんな、所詮はロボット。水攻めにしよう。映画出来すぎの逆襲すみません。
もう映画に出たいなんて言いません。なんかかわいそう。ペシ。僕は世界一のバカです。誰か止めろ。下駄箱ごと隠された。やりすぎ。スネ夫、そろそろのび太くんにひどいことするのやめようよ。何を言ってるんですか。まだまだこれからですよ。黒幕お前かい。二人っきりになった途端真顔でなんか出してきた。怖いって。今さら謝られても。のびちゃんは帰ってこないわ。おいカスども、こんな私でいいの。ずっと前から好きでした。たまこさん。ママ、ドラえもんにじゃんけんで負けた。ポンコツじゃねえか。ねえ、公園のベンチに座ってるの、のび太さんのパパじゃない。暇かよ。あらあら、情けない。まだ42度よ。あなたのパパは50度まで喜んで浴びてたわよ。パパ、パパ、そんなところでなんで笑ってるの。キモ。お願いだ静香君、わしを踏んでくれ。キモいって。突然ですがお母さん、私を踏んでください。どんだけ踏まれたいんだよ。源のお風呂動画ありがとうな。成績表は先生に任せなさい。手組むな。頼む、私の評価が下がる前に転校してくれ。遅えよ。のび太、先生は今日でクビだから一発殴らせろ。黙って帰れ。勉強が終わるまで当分廊下は抜きです。何抜いてんだよ。廊下って聞いただけで立ってきた。興奮すな。まだ出るのかね。手伝ってやれよ。のび太の24時間廊下立ち達成で涙。別に感動しねえよ。まだまだこんなもんじゃないですよ。僕の苦しみはあと920時間頑張ってくださいね。ナイス倍返し。ごめんねアンパンマン、ドラちゃんの依頼なの。やめろ。ねえ静香ちゃん、やっぱりやめようよ。ジャイアンの家に火をつけるなんて。真顔超えて。あんなに深い落とし穴、自力では上がれないね。たけしさんまだ叫んでるわ。見てないで助けろ。いつも見てて気づいたんだけど、そろそろシャンプーなくなるよ。いつもみんな、静香ちゃんのお風呂場の排水口に詰まってたものを少しずつ貯めてるんだ。キンモ。カンニングペーパー忘れた。真っ当にやれ。え、ちょ、白紙やん。出来すぎ白紙やん。何もわからんのかい。のび犬くんお帰り。お手、ペッペット？出来すぎくんがキラである可能性は4%さ。アホすぎんか。見事だ、僕をここまで追い込むとはね。じゃあ見せてあげるよ、僕の第三形態。できまくりよ。もう無敵じゃん。静か、俺と勝負しろ。殺されんぞ。拳で語りましょう。終わったな。やや内角を狙い、えぐり込むように打つべし。いや強すぎる。やめて静かちゃん、もうジャイアン意識ないよ。さすが源、あれだけやっといてジャイアン新ジャイアンはないと思うな。最高すぎるて。メガネの値段を聞いてから本気で殴ることができない。それでも殴んのかい。のび太さんおはよう。振り抜くな。のび太の中の M が目覚めた瞬間、ここだったか。殴ってくれ殴ってくれ、うるさいんだよ。いや誰でもいいの。殴られフェチなら言ってよ。絆創膏貼ったら2回戦な。楽しんでる。ジャイアン、僕はもうあの頃ののび太じゃないんだ。頼む、軍の避難要請に従ってくれ。変わりすぎやて。僕だけの力で君に勝たないとドラえもんが安心して帰れないんだ。ドラえもんは帰れたが、ジャイアンは帰らぬ人となった。つんよ。僕やったよ。誰がそこまでしろと。安心どころか不安しかなくて帰れないよ。それはそう。のび太の次にタケコプターを使った。めっちゃ嫌そう。今月指名少ないの。のび太さん、シャンパンは好き？かもるな。また指名してね。いや一旦かい。のびくん、呼び出したのは他でもない。ネクタイかっこいいだろう。帰っていいぞ。おいカス。ごめんなのび太。すぐ新しいお母さんにもなれるから。そういう問題じゃねえよ。グーしか出せないと思い込みやがって、卑怯なやつらめ。のび太くん、いいやつ。最後に恩師に言われた言葉が、のび、一生源の横に立っとりなさい。だった。そのための修行だった。お前のものは俺のものだ。のび太、お前の仕事はお前だけの静香ちゃんを守ることだ。これてまうて。お前らごめんな、この宇宙船は一人乗りなんだと一言残し、ジャイアンは人類を救う星となった。絶対忘れねえよ。待って、今日まだ廊下立ってね。どんだけ立ちたいんだよ。廊下はどこだ。もう病気じゃん。のび、廊下に立っとれ。わざわざ書くな。この人何が楽しくて生きてるのかしら。だから廊下だって。おい見てみろ、またのび太が廊下に立たされてるよ。笑ってる場合か。